ヨーブラザー、白瀬ゴロです。いつもご視聴ありがとうございます。今日はアルベドの編成で、火力がかなり上がるってところで紹介していきたいと思います。最初の動画で見てもらったんで、大体もう分かってると思うんですけども、後付けの、ご説明と、アルベドのビルドですね。はい。で、ビルドの説明の前によく質問あるのは、有給セットを使いますんで、有給の、4セットをね、皆さん使っていらっしゃる方が多くて、元素ダメージ上がるから、アルベドは有給使うから、ついでに、元素いっぱい出す、元素結晶シールドいっぱい出すキャラだからこれを使ってるって方が言うんですけど、僕的にはもう、有給セットの、ビルドは多分今後あまり出すことはないと思います。理由としては、結晶反応で形成されたこのかけらを獲得するときに、このアルベド自体が結晶を取らないと発動しないです。あとは、置き型のスキルとかのとの相性も非常に悪くて、置いてから結晶を取るとか、あとからのものだと、ダメージがね、乗らなかったりします。ただ、結晶シールドがね、破壊されても、一応これ、取得してからの継続時間になるんで、10秒間は継続されるようです。ただ、非常に、アルベドっていうのが、継続時間の長い、30秒という継続時間の長いものを、置いても退場すればいいですよっていうキャラクターで、有給わざわざね、10秒に1回取りに戻るっていうのは、かなり無駄な動きが多いんで、僕は有給のセットの、ビルドは多分今後、アルベドで出すことはないと思います。はい、じゃまず簡単にビルドなんですけども、はい。こんな感じです。ちょっと HP はね、かなり低めにはなってるんですけども、これには一応理由もあります。で、会心率と会心ダメージは、これぐらいの割合。会心率、会心ダメージ、正直もっと上げれるんですけど、防御力が上げるので厳選ができてないんですけど、これ、会心ダメージ200何十とかまで上げて、もっともっとね、上を皆さんには目指していってもらいたいなとは思ってます。はい。で、岩元素ダメージは今回 43.8 のレベルアップ分ですね。はい。で、武器は、黎明の神剣というものを装備します。レベル90で会心ダメージがついて、さらに、会心率が HP 管理さえできていれば、ちゃんと 28% 持って、かなり厳選が楽な感じですね。会心率の上げる厳選がかなり難しいので、それを楽にしてくれる、プラス会心ダメージを上げてくれる。これは今回、刹那の花を使っていただくってことなんですが、会心ダメージが上がるってことは、他の攻撃にも全部関わってくるので、他の例えば今出てるこの、イベント中なんでこれすごく強いんですけども、スキルダメージでスキルの回収率だけに乗るみたいなものよりはバランスよく強くなるんじゃないかなっていうところになります。で、生物の構成ですね。生物の構成は今回、バクと2セットで、有給2セットという形でやらせていただいてます。はい、ただ、こちらのバクトについてなんですけども、今、僕のレベルが、テンプレベル、これ、刹那の花を上げると、レベル10なんですが、現在、防御力、パーセンテージによって、威力が上がるっていう設定になってるんですが、今、テンプがレベル10の段階だと、バクトと守護だと、守護の方が、バクトの方が若干強いと。で、テンプが下がれば下がるほど防御力による影響が少なくなるので、10以下であれば、おそらくバクトの方が強いのか。で、11以上になってくると、守護に振った方がいいのかなというような感じになります。ただ、それも僕の構成が、ちょっとバラバラになるんですけども、まずここの聖杯の部分が防御になってます。ここが岩ダメージバフの方であれば、守備力が低くなってくるんで、守護を上げる方が割が良くなってくるんじゃないかなっていうところはあります。なので僕は今回防御、会心ダメージっていう形になります。で、刹那の花だけに着目したビルドであれば、岩ダメージバフよりも防御、会心ダメージのビルドの方がかなり僕はダメージは伸びるような感じですね。なので、ここがかなり、テンプを例えばこうやって、もう1レベルこれ、素材入って、もう1レベル上げることができれば、守護の方に、
変えるのもいいかと僕は思います。ただ守護の方に上げてもいいんですけども、このテンプレベルっていうものはなんで今10あるのかっていうと、命の星座の3凸をしていて、ここでスキルのレベルが3上がります。なのでアルベドを無凸で使うのであれば、まあほぼほぼバクトの方を使うことになるのかなとは思います。刹那の花を使うことであればですね。でもう一つ、守護にもしするのであれば、こちらの二凸をしてるっていうのも条件になってくると思います。なので元素爆発をもう強くしたいんだっていうことであればこういうことになります。ただそもそもの話、元素爆発を強くすることを目指すのであれば、まあ普通に悠久吸気族とかのビルドとかの方が伸びる可能性が高い。それは無凸であればなおさらですね。なのでちょっとそこら辺の兼ね合いを見て、僕は現在のテンプレベルが10以下の状態で3凸の状態で、私はバクト2セットで、まあこちらの悠久2セットっていう形になります。で生物の厳選の仕方としては、まず会心率、会心ダメージと防御力、防御力パーセンテージが入っているものを選んでいくといいと思います。まあそれが難しいので、まあ、これぐらいの厳選にはとどめているんですけども、やっぱり会心ダメージをかなり高くするっていうところが皆様の目指すべきところであるというところですね。でこちらの右の3箇所については、有給を使っていくんですけども、左の花と羽のところ、これってレベルを上げることによって上がるのが攻撃力と HP になります。なのでここの2箇所でバクトというその星4の生物しかないものを使っていくっていう形になりますね。ただここでしっかりとサブステータスを漏れていないと、そもそものサブステータスの数が1個少ないっていうことと、追加で得られるボーナスが1個少ないっていうところと、会心率とかのそのサブステの上がり幅も 1% ぐらいね、全体的に低いんで、だここの生物のサブステガチャがしっかりこうできればかなりいいんじゃないかなっていうところで、有給を使う箇所は防御のこちらの砂時計のところと聖杯のところにしましょう。で普通の防御とか攻撃力とかのステータスっていうのは、まあ当たりやすいです。なので当たりやすいところを固定の有給にすることによって、会心率、会心ダメージ、あるいはその通常ステータスの入っている右側の源泉、要するに会心ダメージのガチャを引くのがかなり難しいような、確率的に言ったら難しいんですね。なのでこっちの確率が難しい方の兜の会心ダメージの方をフリーの何を使ってもいいフリー枠、ここで有給にしなきゃダメとかってなってくると、非常に源泉が有給の会心ダメージを手に入れなきゃいけないっていう、その鬼になってきますんで、まあどの箇所の追加ダメージ会心ダメージが入ってくるものでもやれるってところで、非常に集めやすいと。で集めやすいってことはガチャもしやすい、サブステの厳選がしやすいってことになって、ここで会心率あるいは防御力を振ることができる可能性が高くなってくるということですね。なのでここの2箇所で有給入れた方が僕はいいと思います。ただ注意するところは、ここで岩ダメージバフをつける方は有給の岩ダメージ、さらにサブステの厳選をしなきゃいけないっていう鬼になりますんで、僕は刹那の花に注目して、防御力っていうこの厳選のしやすい部位でやって、まあ将来的なコストを抑えたっていう形になります。これでも十分出ますし、刹那の花のダメージであればこっちの方が期待できるとは僕は思ってます。でこれが今回のビルドになりますね。でこの威力伸ばす、余談なんですけど、威力伸ばすので、ここの6凸の効果ですね、ここの6凸の効果で結晶がシールド生成どんどんされるような状態にアルベドがいるとなります。でそれを取ると与えるダメージが 17% 増えますんで、まあ、6凸をしたのであれば非常にこれの威力も上がってくる。プラス岩共鳴2人つけて岩ダメージ 15% で、与えるダメージこちらの方で
6突効果で 17%、 これ 32% 追加の与えるダメージが増えます。これってまあ、分かりやすく言えば気候体験の無突の気候体験の効果の50の効果よりも高いという形になってるんで、まあ、それが無条件でほぼ無条件で手に入るっていうのでアルベドはかなり岩共鳴2つプラスして6突したアルベドっていうのがかなり強いなっていうところが最終的なアルベドの終着劇というところになってくると僕は思ってます。はい、で編成の話ですね。編成はレザーのこちらの噛みつくの防御力を入れていくということでレザーを入れる。これねアルベドは防御力が下がった相手に対してもしっかり乗ってくるんで、ここら辺を入れていくっていうのが結構ダメージを伸ばす、ね、コツだったりします。なのでこちらの4突したレザーを入れる可能性がある。でこちらはちょっと持ってる方少ないかもしれないんですけども、2突のクレイのボンボン爆弾のブービートラップダメージを受けた時の防御力が下がる。これが上がり幅が広くて 23%、 これでもダメージが出ます。あとは行幸ですね。行幸は無突の状態でもいいです。こちらの備えあれば憂いなしというところで、このスキルの壁を張った時、それをすり突き抜けたキャラクターの岩元素ダメージが上がる。これアルベドのは岩元素ダメージですので、アルベドでくぐってダメージを上げるっていう手があります。あとはいろいろキャラクターいっぱいいるんですけども、超伝導とかっていうのは防御力がダウンするってわけではないんでかかりません。で、あとベネットとかのフィールドとかでも上がりません。6突でも非ダメージアップなんで上がりませんと。で、他にもいろいろあるんですが、リサですね。リサもこれ無突運用が可能ですね。で、静電気フィールドというレベル60で解放されるもの、レベル60の突破、70突破いくので解放される静電気フィールドですね。こちらの方が防御力が 15% で継続時間が10秒、まあ、元素爆発になるんで、まあ、かなりそのアルベドとの相性がいいっていう動画前回出してますね。継続ダメージがかかるフィールドの中で防御力が下がっていくってことで、アルベドとすごい合うんですね。アルベドの攻撃力が非常に上がる。ただ今回は前回リサとの相性を紹介したんで、リサを抜いた編成の編成を紹介しました。ただ冒頭でも伝えましたけど、リサでも可能。で、リサの場合は無突でほとんどの方がね、ほとんどというか全員の方が持ってますんで、かなりいい。無突のアルベドにリサはすごく合いますってことを再度お伝えできればと思いました。はい。で、一応こんな感じで今回の編成の話とかビルドの話させていただきました。まあ、かなりね、アルベドの強いキャラクターでまだまだね、ピックアップガチャ、できている。まだ実装されてね、次のカウンが来るまでの間、まだ引くチャンスありますんで、ぜひね、持ってないって方がいましたら、無凸でもね、これぐらいダメージ出ますよみたいなところでいろいろ話させてもらってますんで、よかったら参考にしていただいて、まあ引くか引かないかはあなた次第っていうところになります。じゃあ皆さん、これね、ぜひアルベドの動画気に入っていただけましたら、チャンネル登録と高評価の方よろしくお願いします。私ライブよくやってます。ライブやってますんで、そこでぜひね、細かいこと質問あればその場で即興で答えたりとかっていうことをよくやってますんで、ぜひぜひ遊び来てコメントください。はい、ではまた皆さんお会いしましょう。グッバイブラザー。